回は昨年取り付けたスポットクーラーを走行中でも使えるようにボン付けでなく、しっかりと理にかなうような熱交換システムにしてみましょう。素人の行き当たりばったりの思いつきで仕上げていきますので不安ですが、これからの DIY の成り行きに注目してください。今回も取り付けるのはクレシードのラクザクーラー、クレクール3。車中泊スポットクーラーとして最近の定番。冷房能力は800ワットで、お世辞でもよく冷えるとは言えません。でも選ばれるわけとして、定格消費電力350ワットという小さな電力でそこそこの良い仕事をしてくれるところ、あと、なんといっても、手頃な価格、クレクール3は申し分のない風力があります。その様子の動画がありますので、ご覧ください。この限られた性能をフルに引き出すのには、空気を読む必要があります。他の方も加工しているように、冷やした空気は再度車内循環させる。また冷却用の空気は外から吸い込み、熱風になったら、また車外に放出する熱交換サイクルを区別すると良いわけで、とりあえずやってみましょう。今回一番の勇気を持ってチャレンジするのが、床に直径 75mm の丸い穴を開けて、このフリー傾斜パイプをはめること。虫や小動物等の侵入防止用格子も忘れずにつけます。穴を開ける場所は、排熱用の穴の隣にします。床穴は思った以上にたやすく開きました。室内側からは一気に貫通できなかったので、車体に潜っての作業。ホールソーを準備しなかったので最後まで切断できず、センターポンチとタガネとハンマーで強引に開けちゃいました。車両側はほぼほぼ終わらせたので、次はスポットクーラー本体に取り掛かります。なんとなくイメージ中。コーナーとフリージョイントカバーはボルトでしっかりと既存の取り外しカバーに固定。本体からの取り外しが自在になり、綺麗な仕上がりになります。
これから換気用がらりを排熱用の丸型に取り替えて空調排熱ダクトの通り道を準備します。さあ、いよいよ取り付け、もう一息です。取り付け、取り外しもスムーズにでき、車中泊の都度、煩わしいセットをする必要もない。現地でセットするだけで、汗だくになってしまうような取り付け方法ならば、それこそ、本末転倒ですわ。もちろん、走行中も使えるし、車中泊中に天候が急変しても、慌てることもない、全天候型車中泊スポットクーラーが、ここに完成しました。それでは電源をオンにして試運転してみます。モードを冷房にして設定温度は17度、風量もマックスで1時間、様子を見ることにします。現時刻は午後5時になろうとしています。室内温度は29度台、2個の温度計で検温してみます。一つは冷風の当たるクーラーから1メートル程度離したところに置きます。もう一個は直接には風の当たらないリビングのテーブルに置いて温度変化を見たいと思います。それでは後ほど。1時間経過しました。クーラー前の温度が 18.3 度で 11.4 度も温度が下がりました。リビングには直接冷風は届いていませんが、ただいまの温度は 21.8 度ということで 7.6 度温度が下がりました。数値だけを見ると大変よく思われますが、夕暮れ時の曇り空の下での計測で外気温が20度でしたので、これが真夏日にどのような結果が出るかは今の段階では分かりません。別の機会を見て検証できればいいなぁとは思います。 DIY 自体については良かったと自負しております。今回の動画が参考になった、面白かった、いやいや、まだまだだけど、これからの動画に期待してみようかと思っていただけましたら、高評価と、まだの方はチャンネル登録もお願いします。安みょの旅車でした。